名前をお願いします。はい、レジーソイッパーのボーカルのユリリーです。では今日のライブの感想を聞かせてください。はい、今日はね、本当にたくさんの人が来てくれてね、それでディアレスとくれた人が対象用のイベントっていうことだったんですけども、本当にその買ってくれた、集まってくれた全ての人が私にとってはディアレスだなってことが改めて確認できた。本当にすげえ楽しかったライブでした。ありがとうございます。では今回の衣装のこだわりを教えてください。そうですね、僕はボーカルだから、とりあえず衣装がもう一番目立ちたいと、もう衣装を見ただけで、あ、これはボーカルの衣装だなっていうのが分かるような派手なやつにしてくれって頼んで、で、このゴールドのパンツは下履きたいって言って、で上はライダースみたいなやつを着てみたいって言って、今回なんか全体的にこういう、なんていうんですかね、ハイダイ柄っていうんですかね、こういう色のものを、全員ワンポイントでつけようって話になってて、じゃあライダースにハイダイ柄合わせたら面白いんじゃないかって話で、で、こういう感じですね。でもこれこの布を、巻いてるんですけど、これ取るとちょっとちょっと卑猥な部分がライブの時とかに、ちょっとあんまりあられもない姿になってしまうので、ちょっとこの布で隠して、で、こう全体的に試合とかです。これがユミです。では以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。